残留。残留を信じて続々とやってくる鹿児島のサポーター。アウェー横浜までやってきました。ユナイテッド残留をかけた大事な大事な一戦、しっかりとサポーターの思い取材してきます。アウェー横浜までやってきましたね。どうですか？楽しみです。前回のホーム戦のそう、あの熱い感じをちょっと引き続き引っ張って今日も勝ってほしいと思います。もう何が何でも1点取って残留するサッカーを見せてほしいなと思います。前半戦でやったあの 4-0 のあの試合はもうすごい、まあ、ダゾンで応援だったんですけど、やっぱあのこう借りを返すっていうのをやってほしいなっていうふうに思います。その降格とか動向よりもやっぱ目の前の試合に勝って喜ぶのを見たいっていうのがやっぱ一番なので、まあもう降格とかあんまり考えずにあの応援したいと思います。もう絶対勝たないといけない試合なんで、やっぱ気合い入れて今日だけはもう何も考えないです。もうとにかく選手たちを後押しするだけです。どんなことがあろうと僕ら言いますんで頑張りましょう。先週明治安田 J リーグの10周年を記念したイベントが開かれ、8月にキックオフ鹿児島にも出演してくれた野々村チェアマンが思いを口にしました。まあ、10年という長い間志を、まあ、同じくする仲間として、一緒にサッカー界を盛り上げていただきまして、皆さん本当どうもありがとうございます。トークショーなどには元日本代表の中村健吾さんや坂東龍二さんが駆けつけ花を添えました。せーの、こんばんは。いいですね。こんばんは、キックオフ鹿児島です。いやいやいや、行ってたんですね。行ってきました。横浜まで、はい、初めてのアウェー戦参戦だったんですけれども、ちょっとやっぱりサポーターの圧とかドキドキしてたんですけど、鹿児島のサポーターも聞くところに言うと1000人くらい駆けつけてたみたいなので、心強かったです、はい、その横浜戦については後ほどお伝えします。続いては先日の20歳以下女子ワールドカップでシルバーボール賞を獲得した松久保真中選手、彼女の原点を取材してきました。決勝の後は残念だったき、私もう LINE だけですね、残念だったけれども、でそのシルバーボール賞も取れてよかったねって言った、うんって一言だけでした。まあ本人が一番悔しかったのかな。負けるのが誰よりも嫌いな子なんで、はい、それは昔から昔から、はい、もう全然違いましたね、他の子供たちとは。20歳以下女子ワールドカップで日本を準優勝に導いた松久保真中選手、幼稚園の頃に出会ったサッカーから離れられなくなりました。それは小学生の時、スクールに行っててやっぱり試合をしたいと、少年団が早いよねっていう話で少年団にお世話になったっていう形ですかね。そして入団したのが大名が丘サッカースポーツ少年団、兄の颯太さんもいるそのチームで真中選手は最初からまばゆい光を放っていました。まあ、3日見たときに、まあ、あの正直言ってうちの指導者陣じゃこれを伸ばしきるのはどうかなっていうのをもう感じましたね。サッカーに対する考え方とか取り組み方とか、自分たちの同学年の2年生の子たちが3人ぐらいしかいなかったのかな。自分で集めることから始めましたね。試合では声でもチームを引っ張りました。この少年団でよかったなって思うのが、すごく楽しくサッカーができた、もう楽しくて楽しくて仕方がないっていう、たまにお父さんもせっかく休みだから遊びに行こうって言って出かけても
お昼過ぎると何時に帰るの何時に帰るのみたいな、もう練習行きたいんだけど練習行きたいんだけどっていうような感じで。中学生に上がると同時に親元を離れることを決めた真中選手、年代別代表には常に顔を出し、 WE リーグを経て今はアメリカのチームでさらなるレベルアップを誓っています。そんな真中選手に母めぐみさんは、楽しむだけではなかなか難しいんでしょうけれども、大変な練習も苦労も、まあ、楽しみの一つに変えられるうちは頑張ってほしいなと思いますね。今アメリカ のチームに入っても必ず帰ってきたらグラウンドに顔を出して必ず一緒に練習して、はい、もう本当に頭が下がりますよ。鹿児島から世界の舞台へ駆け上がった松久保真中選手、さらなる活躍に注目です。真中先輩頑張ってください。せーの、キックオフ。いやー真中ちゃんね、本当に負けず嫌いですからね。でもああいうね逸材と言われる選手は鹿児島たくさん出てますから。多いですよね。だから県外にねみんなこう出てっちゃってるのがあるんで、やっぱ鹿児島でもっともっとこう受け皿となるようなものをね作っていければより鹿児島のサッカー盛り上がるのかなと とは思いますけどね。逸材がたくさん育ってるのは育ってるということですね。そうなんですよ、だからすごいことなんですよ、はい、これからもまあ楽しみですね。楽しみですね、はい、さあお知らせを挟んで昨日の横浜戦です。残留の光を追いかけ、これだけのサポーターが駆けつけました。いやもう鹿児島魂を感じるね、ありがたいサポーターですよ、感謝です本当に。ホームのようですね。はい。さあスターティングメンバーはこちらの11人でした。もうそんなに変わらず出場停止の選手だったりよっていう感じですが、はい、星選手良かったですね。ものすごい良かったです。さあ相手は J1 復帰を目指すリーグ2位の強敵横浜。立ち上がりから圧力を受けます。いやこの失点シーンなんですけど、まあ、クロスで相手は、ね、折り返しこうシュートを打った感じなんで、まあ、アンラッキーだったなという感じではあるんですけど、やっぱりこうペナルティーエリア内でこうプレーするとこういうことも起きますよね。だからこうしてもペナルティーエリア内どんどん入ってきた方ですね。それでも栃木戦、水戸戦とできていた前からのプレスでチャンスを作ります。しかしリーグ最少失点の堅い守りを前になかなかゴールを割れません。やっぱりこう外からのクロスももちろんいいんですけど、今言ったようにペナルティーエリア内にどんどん進入する、あとはシュートを枠に入れるっていうのは ね、はい、大事になってきますね。後半に入ると相手の守備もより強固に、少しでも攻撃に時間がかかると相手の壁も厚くなります。まあ、でもここは落ち着いてね、自分たちの判断でボールを動かしてっていうところありましたけど、やっぱり硬かったですね。かなり熱かったですね。1点を追って前がかりに行く分、横浜に決定機を作られますが、この人が立ちはだかります。いやー、ナイスキーパー、ナイスキーパー、素晴らしい。ゴールキーパー出森の超ビッグセーブには相手フォワードも称賛。しかしリーグ最少失点の壁は分厚く、本当に崖っぷちです。勝つこと以外許されないので、より勝ちにこだわって、まあ、僕自身も失点しないというところはこだわってやっていきたいと思います。去年あれだけ苦しい思いして昇格っていうのを、まあ、自分たちで勝ち取ったので、いろんな状況かかってますけど、まあ、自分たちがやることに集中して勝ち点3を取るっていうところにフォーカスしていければ自分たちの良さっていうのも出てくると思うんで、まあ、本当にさらに厳しい状況になりましたけれども、可能性がある限り選手たちと一緒に戦っていきたいというふうに思います。いや内容ねすごく良かったんですけど、やっぱりこう点を取りたい、取り切りたい、決め切りたい、打ち切りたい、枠に入れたい、まあ、いろんなこう思いがありましたけれども、まあ、でもやっぱり硬かったですね。まあ、でも
あの対戦相手どうこうで昇格あ昇格降格どうこうっていうよりは、目の前のサポーターを喜ばせる、うん、もうこれにフォーカスしてやっていってもいいんじゃないかなってね僕は思いますけど、サポーターもそれを信じて応援し続けていますからね、うん、いやいや諦めませんよ、はいはい、ということでこちら順位表になります。まず降格確定がザスパ群馬、こちらはもう決まっています、うんはい、そして大分とユナイテッドの勝ち点差は変わらず10ということで、次回の試合で、はい、こちらですね、まあ、J3 降格もしくは持ち越しということですけれども、まあ、かなり厳しいですけど、はい、もう勝ちしかないということです。まだ可能性ありますから、まだあります、信じてやっていきましょう、はいはい、本当にサポーターの皆様の応援と力が大事ですから、はい、皆さんも一緒にしっかりとホームで応援していきましょう、はい、それでは今週も一緒にキックオフ。